今ナトリウムのモルから塩化ナトリウムの換算をしましたけど、実際あの計算するってなったらちょっとめんどくさいですよね。2段階ですよね。ナトリウムのモルをグラムに直して、グラムに直したやつを塩化ナトリウムに換算するっていう2段階の計算が必要になってきますので、まあ、非常にめんどくさい。もうちょっと簡単にできた方がいいですよね。モルから直接 NaCl 塩化ナトリウムに換算できたら一番いいというところで、おそらく先ほどのでも計算できるんですけど、こっちを使った方が早いですし、実臨床ではこっちの方がいいな、いいんじゃないかなと思います。ではいきます。まあ、先ほどと一緒です。先ほどと一緒なんですけど、例えば先ほどナトリウム 23g、1モルですね。1モル 23g あった場合は、塩化ナトリウムにするで換算すると 58.5g ですよっていうような計算をしました。ただどうですか？ 58.5g の使用。まあ、普通の調理ではまずありえない量ですよね。お塩 58.5g って、まあ、大量調理だったらやりますけど、普通の調理で 58.5g なんて単位使わないですよね。だいたい 1g 単位だといいですよね。 1g 単位だったら、あ、 6g のうち今どれぐらい食塩取ってるかなとかって計算できるので、 58.5g のまま計算すると非常にめんどくさいので、じゃあこれ仮にですよ。じゃあこの 58.5g、1モルが 58.5g でしたけど、じゃあこれお塩 NaCl 塩化ナトリウム、塩化ナトリウムがじゃあ仮に 1g だったらどうかなっていうふうに計算をしていきます。まあ、つまりここ1モル 58.5g でしたけど、 1g ってことはじゃあ何倍になるのかなっていうのを計算すると、まあ、1割 58.5 でこうですよね。 0.0171 倍になるので、先ほどの A 君 B 君のイメージでいくとこんな感じ、 0.0171 人の A 君 B 君がくっついてますよっていうようなイメージです。で、これ計算すると 23g 0.0171 倍なので、ナトリウムは 0.393g と、クロールが 0.607g になります。つまり 0.0171 モルが NaCl でいくと 1g、ミリモルでいくと 17.1 ミリモル。これが NaCl1 グラムという計算になります。ここまでは大丈夫でしょうか？ということは、もうここからいきなり公式に入っちゃいますけど、1グラムあたりが 17.1 もしくは 0.0171 なので、ナトリウムがモルの場合は 0.0171 で割ると NaCl が出ますし、モルで出ることはほとんどないと思う。どっちかというと下。ナトリウムがミリモルの場合は 17.1。これは NaCl1g あたりということになるので、17.1 で割ると塩化ナトリウムが出てきますよっていうので、こっち、上でもいいんですけど、下の方が1回で済みますよね。で、これは2段に書いてますけど、これはモルとミリモルの場合っていうので、それぞれ書いてるだけで、やる計算は1つだけ。で、おそらく下、ミリモルの場合、でしか計算をすることはほとんどないと思うので、こちら下の方 17.1 で割るといいよっていうのだけ覚えてもらえればいいかなと思います。ということで、じゃあモル、今ミリモルの話をしてきましたけど、じゃあ今回はメックの話ですよ。メックが一番の中心になりますよって話です。なぜなら輸液の単位がミリモルよりはメックで表記をされたものを換算することが多いので、ミリモルよりメックが今日の本題です。ただしですよ、さっきのミリモルが計算できちゃえば、このメックはもうそんなに難しくないです。というか、ほぼミリモルの計算しかしないので、ミリモルのところは大事です。いきますと、メック、これメックの計算等や考え方については第88回の前回のところでお話をしてますので、あ、ここちょっとよくわかんないなっていう方はぜひ復習として第88回栄養士も知っておきたい臨床の単位を見ていただければいいかなと思いますが、メックは先ほどまで計算をしていたミリモルに電荷数をかけたもの、溶液中に溶けている等量数って書いてますけど、まあ要はミリモルにこの電荷数をかけてますよっていうことなんですけど、ん？待てよ、電荷数ってそもそもなんだっていうことですけど、これ前回紹介しました輸液製剤協議会のところに掲載をしてます、それぞれの輸液の成分表で組成表です。これでいくと、ビーフリド、皆さん
ご存知だと思いますが、このビーフリーズにじゃあ含まれている電解質はっていうと、ナトリウム、カリウム、カルシウム、マグネシウム、クロールっていうようないろいろありますけど、この右上にこの 2 プラスとか2プラス、2マイナスって書いてあります。あとはナトリウム、カリウムだとここにプラスって書いてますけど、これまあ1プラスっていうことですが、ここの1とか2とか、ここが電荷数ということになります。つまりナトリウムだと電荷数が1なので、ミリモルに1をかけるということになります。つまり、ミリモルに1をかけると、そのままミリモルと同じ値になります。カリウムも一緒です。カルシウムは2プラスなので、ここだけちょっと違います。ここをちゃんと式で表すとこういう感じです。ナトリウムのメックを反対にミリモルに計算をしようと思ったら、この電荷数を割る。まあ1で割るということになりますけど、1で割っても同じ数字になるので、実はナトリウム、カリウム、電荷数が1のものについては、メックとミリモル、ここが一緒になります。電荷数が1の場合は、メックとミリモルは同じ値になるので、ミリモルが計算できちゃえば、ナトリウム、カリウムの計算はミリモルと同じ計算できますよっていうことになります。そして、カルシウムみたいな2プラス、電荷数が1より大きい電荷質に関しては、割る2をすると、ミリモルが出るので、ここは電荷数が大きいものに関してはちょっと注意ですけど、ここの電荷数で2で割ってしまえば、このミリモルが出てきますので、そしたら先ほどと同じような計算で、ミリモルを例えばミリグラムに変換するといったようなことは簡単にできちゃうよということになります。では、じゃあ、ビーフリードの中身を見ながら、じゃあそれぞれの単位を変換していきましょうということになります。それでは、いきます。まずは、ナトリウムから塩化ナトリウム、まあお塩ですね。お塩換算をしたいなっていう場合、これは、ナトリウムが 17.5 メックになります。で、電荷数は1なので、そのまま 17.5 を使って、先ほどお話をした、これ、ミリモルになるので、17.1 で割ります。17.1 で割ると、ビーフリードに含まれる塩分換算。お塩にするとナトリウムは 1g 分入ってますよっていう風に計算ができます。そしてこれじゃあ塩分換算しないでナトリウムそのもので出す場合はどうなのっていうと 17.5 メック、 17.5 メックなので、ここナトリウムの原子量23をかけると 403mg になります。で 403mg を 2.54 倍すると1g になります。なのでここ2段階にすれば同じ、先ほどと同じ 1g っていう数字が出てきますけど、まあここ2段階でやるよりはここで1回で計算した方が塩化ナトリウムとして計算する場合はすぐ出せますので、こっちの方がいいかなと思います。そしてカリウム、カリウムは10メックなので10人いるということで 39.1 カリウムの重さをそのままかけると 391mg のカリウムが入っているということになります。そしてカルシウム、カルシウムは先ほど見た通り電荷数が2なので、1回2でしっかりと割った後にカルシウムの原子量である40をかけて 50mg っていう風な単位変換をすることができます。さてこうするとどうでしょう。 17.5 メックですよって言われてたのが、ビーフリードお塩 1g 分だよって言われたら、あ、そうなんだ、じゃあそれぐらい入っちゃうんだな、じゃあ食事からこれぐらい入ってるからって計算できそうですね。あとは例えばカリウム、カリウムも、いやこの人腎不全なんだけどカリウム大丈夫かなっていうふうに聞かれた時に、でもビーフリード10メックなんだけど大丈夫栄養士さんって聞かれた時に、10メック？ん？ちょっと待って、10メックって何ミリグラムだろう。我々はおそらくカリウムだとミリグラムの方が使い慣れてると思いますので、10メックを39.1 でかけると391mg。391mg ってことは、あ、2000mg までまだ大丈夫、余裕があるな。それでビーフリード大丈夫ですよ。とかですね。こういった話ができますよっていうのが、ここの単位変化の一番の肝です。ということで、具体的に見ていきましょう。こういうシチュエーション、よくあるんじゃないかなと思いますけど、例えば、高齢のおじいちゃん、朝食を出してます。まあ、常食ですので、おそらく、お塩、NaCl としては 7.5g ぐらいが多いんじゃないかなと思います。常食 7.5g、カリウム 2000mg の常食を提供しています。ただし、
食事摂取不良で、まあまあ計算すると 50% 摂取ぐらいです。ということはこの NaCl7.5g カリウム 2000mg 提供してるんですけど、摂取してるものとしてはこの半分ということになります。それぞれお塩の量、カリウムの量、摂取量は半分になります。そして食事摂取不良ですので、おそらく先生有益の調整をしていただきたいんですけどっていうので、ビーフリード 500ml が2本投与されて、こういうシチュエーションよくありませんか？ありますよね。おそらくあるんじゃないかなと思いますし、先生に相談するときにもちろん食事の調整とかしてると思いますけど、なかなかそれでも食事進まない方、点滴先生どうですかっていうので点滴が2本始まるっていう、こういうシチュエーションあると思います。これでいくと食事からは 50% の摂取なので、NaCl としては 3.75g、 カリウムとしては 1000mg 摂取になりますよね。で、輸液はっていうと、これ今上に出てるのはビーフリード 500ml が1本の時のそれぞれの電解質の量になります。なのでこれ輸液としては2本だとして計算しますと、 NaCl 換算でいくと 2g、 カリウムでいくと 782mg になります。合わせるとお塩としては 5.7g、 カリウムとしては 1782mg、 逆にメックに直すとしたら、食事と輸液から 45.6MEC のカリウムが入っているよっていうような計算になります。ここは大丈夫ですかね。先ほどの式に合わせて計算をしていただければ出てきますけど、こういった食事と輸液からこれぐらいの量が入ってますよってことになります。さてどうでしょう、これ 5.75g なのでものすごい低いってわけじゃないんですけど、なんかこのまま食事摂取不良が続いてったら塩分摂取不足で低ナトリウム血症になりそうですよね。なりそうですよね。なるかどうかちょっとわかんないですけど、なりそうですよね。例に漏れず、このおじいちゃん、ナトリウム、血液検査でいくと 120mg/L。120って言ったらまあまあ低いですよね、ナトリウムとしては。ああ、やっぱり食事摂取不良がたたって低ナトリウム血症になっちゃったなっていう感じですけど、じゃあ、補正を。じゃあ、栄養士さん、ちょっと低ナトリウム血症だし、食事も食べてないから、なんとかここ、ナトリウム摂取量増やせないって聞かれたとします。さて、ここから皆さんどういうふうな調整をしますかっていうところが、今回の一番大事なところです。単位変換の細かい計算ずっとしてきましたけど、一番大事なのはここです。ここ。輸液で調整するのか、食事で調整するのか、仮にじゃあ食事で調整するんだったら、何をどれぐらい入れるのか、もし輸液で調整するんだったらどの輸液を何本使うのか、ここまでプランニングしなきゃいけないっていう時に、ここのメックだったりカリウムだったりをしっかりと計算をして、食事と輸液合わせて今これぐらい入ってて、じゃあどれぐらい足しますかっていうところまで提案しなきゃいけないということになります。ということでですね、皆さん食事で補正するのか輸液で補正するのか、皆さんならどっちにしますか？これは正解はありません。皆さんの経験、最近こういう人いたなっていうところでも結構です。コメントに食事で補正するか、輸液で補正するか、コメントに書いてみてください。